こんにちは、スキマのリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は簡単な単語を使って作文をしながらハワイ語のルールをご説明してみたいと思います。負け負け合う。負け負けっていうのは欲しいとか好きだっていう意味ですけれども、ここでは欲しいという意味で使ってみました。合うは私。私は欲しいです。こんな風にまず欲しいっていう風に言うんですね。そしてその次に主語が続く。何が欲しいのか聞きたいですよね。説明のフレーズがその後続きます。いか、いあ。いあは魚。そして魚の説明。欲しい魚はどんな魚なのかっていう説明が後ろに続く。おの、おいしい。まとめると、負け負け合う。私は欲しいです。いか、いあ、おの。おいしい魚を、食べたいっていう。そんな意味ですね。こんな風に述語が来て主語が来て目的語が続くっていう、そういう語順になるのがハワイ語の特徴なんですけれども、例えば会話なんかで誰が欲しいのかが明らかに分かるっていう場合は、特に私っていうような言葉は言われなかったりするんですね。負け負けいいかいいやおのって言ったら、なんか美味しい魚欲しいな、食べたいなって思ってるんだなっていうことが分かるので、この「会う」私は言わない主語が省略されることは多いです。メレのハワイ語でもそうなんですね。そのメレを語っている人の思いだなっていうことが分かる場合は、私ということが省略されている場合は多いです。次にこの「会う」もなくて、この「い」もない場合はどうなるか。負け負けかいあ。先ほどはいかいあと続いてたところのいがなくなってるわけですけれども、こんな風に負け負けという動詞のすぐ後ろにかいあとくると、この魚が主語になってるんですね。この場合は魚は欲しがっている。何を欲しがっているのか。イカバイ。魚は水を求めている。同じような言葉が並んでいても意味が全然違うんですね。ではこの負け負けのところに別の述語が来たらどうなるか。例えば愛や何々があるとかいるとかっていう言葉が文頭に来た場合はどんな意味になるか見てみたいと思います。愛やかいあ、魚がいますと言われたらどこにいるのかなって知りたくなりますよね。説明のフレーズが後続きます。いかわい、水の中にかいあ、魚がいます。こんな文章になるんですね。先ほどご紹介した例文と比べてみたいと思います。負け負けかいあいかわいの場合は、魚はかわい水を求めていた。ここはおと訳しました。いかわいのい。そしてあやで始まる文章の場合は、あいやかいあいかわい、同じいかわいなんですけれども、このいはかいあ、魚が水の中にと場所を表す言葉として訳しました。同じいかわいというフレーズでも文脈によってこんな風に使い分けされるんですね。目的語になったり場所になったり、後ろに時間を表す言葉が来れば時を表す表現にもなりますね。イカバイというとライエカバイにも、伝説の美女ライエカバイの名前にも含まれていますね。彼女が水辺に囲まれていたっていうところもその名前の由来だとされたりしますが、少しずつ馴染みのあるフレーズのストックを貯めていくことでアプローチする時の助けになると思います。日頃
メレと接する時にも意識していただくといいんじゃないかなと思います。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。